こんばんは、ソムリエのあゆです。動画をご覧いただきありがとうございます。さて、今回は安馬ワイン紹介オーストラリア編ということで、オーストラリアワインを扱うグッダイワインさんからご提供いただいたワインを3本飲み比べしたいと思います。グッダイワインさん、ありがとうございます。私、ソムリエとかワインのプロとか言っておりますが、世の中には星の数ほどワインがあって、知らない銘柄や飲んだことのないものもたくさんあるんです。でも、もっとたくさんの安馬ワインを発掘して、皆さんにも気軽におうちワインを楽しんでほしいので、実際に飲み比べして美味しさや魅力をお伝えしたいと思います。今回はなんと動画の最後に、この動画を見てくださった方限定のクーポンもございますので、ぜひ最後までご覧いただき、この機会にお手に取ってみてくださると嬉しいです。動画の流れとしては、まずオーストラリアワインの特徴についてざっくり解説、次にグッダイワインさんの安馬ワインを3本ご紹介、それから飲み比べしてそれぞれの魅力をお伝えしたいと思います。気軽に飲める美味しいワインを知りたいという方、ちょっとしっかりめのワインがお好きな方にもぜひご参考にしていただけると嬉しいです。この動画が参考になったら、グッドボタンとチャンネル登録で応援お願いします。それでは安馬ワイン紹介スタートです。ではまずはオーストラリアワインの特徴をざっくり解説していきましょう。オーストラリアのワイン作りは約200年前から始まったと言われています。ワインの発祥は約8000年前と言われているので、それと比べるとまだ歴史は浅いのですが、オーストラリアワインの生産量は世界の中でも上位に位置していて、輸入量も世界第5位というワイン大国なんです。そんなオーストラリアワインの大きな特徴を3つご紹介していきます。1、ワイン産地は国の南側だけ。2、ブドウの木が長生き。3、自由なワイン法。以上の3つです。もうちょっと詳しく解説していきましょう。オーストラリアはとっても広い国で、日本の約20倍の面積があります。ですが、ワイン産地はこのように大陸の南側だけなんです。これは内陸から北はほぼ砂漠で、気温が高くブドウが育ちにくいからなんですね。一方、南側は海流の影響で冷たい風が吹いて、昼夜の気温差も激しいのが特徴です。多彩な気候と環境のおかげで、バラエティ豊かなワイン作りが行われているんですね。2つ目、オーストラリアのブドウの木はとっても長生きなんです。ワイン用ブドウの平均樹齢は20年から30年と言われていますが、オーストラリアでは樹齢100年を超える木が多く存在しています。その理由は害虫による被害が非常に少ないからです。乾燥した気候と広大な土地のおかげで、ヨーロッパの生産者が頭を悩ませる問題がほぼないんですね。100年前に植えられたブドウからできたワインを飲むってロマンがありますよね。最後、3つ目はワイン法が割と何でも OK なんです。ヨーロッパのワイン法は地方ごとに栽培や製法に細かい規定があるんですが、オーストラリアでは生産者が自由に様々なブドウ品種を植えることができます。これはオーストラリアは移民の多い国で、それぞれが母国の味を求めて地元のブドウ品種を植えたことから、多種多様なワインが作られるようになったんですね。ブドウのブレンドもかなり自由で、美味しくなるなら何でもありっていう感じ、なんだかいいですよね。広大な大地から生まれる自由で柔軟なスタイルのワイン、飲んでみたくなりましたか？それでは難しい話はこれくらいにして、グッダイワインさんのワインをご紹介していきましょう。はい、今回飲み比べるのが白ワイン1本、赤ワイン2本です。グッダイワインさんから新しくリリースされるデイリー向けのワインたちです。お値段が3本とも税込みで1980円。めちゃくちゃお手頃ですよね。白がグッダイデイリーシャルドネ、赤がカベルネソーヴィニオンとシラーズです。カンガルーちゃんのラベルも可愛いですよね。とっても楽しみです。それでは早速開けていきましょう。はい、準備できました。それではまず白ワインシャルドネからテイスティングしていきましょう。色合いはほんのちょっと緑がかった明るいイエローっていう感じですね。ちょこっとだけ泡も見えて、すごくフレッシュな感じがうかがえます。ではまず香りから。うん、グレープフルーツみたいなちょっとほろ苦い柑橘とか、あと青肉メロンみたいなジューシーなフルーツの感じもありますね。あとはフレッシュなハーブとか、ほのかに焼きたてのパンみたいな香ばしい香りもあります。ではいただきます。今日もお疲れ様です。乾杯。うん、思ったよりちょっとすっきりめかもです。たっぷりした果実味が特徴なんですけど、シャキッとキレのいい感じもあって、重たくなくて親しみやすい味わいでいいですね。もっと濃い味をイメージしてたけど、これならいろんなお料理に合わせられそうですね。
合わせる料理としてはカルボナーラとかチーズグラタンとかクリーミーなものとは絶対いけますし、結構シャキッとした味わいだったのでタイ料理とか合わせてみても面白そうですね。タイ料理のレモングラスとかバイマックルみたいなハーブの香りとも相性いいと思います。お次は赤ワイン、カベルネソビニオンいただきます。色はすごい濃いですね。ちょっと縁の方がオレンジがかったガーネット色っていう感じです。ではまず香りから。あーすごいコーヒーみたい。すごいね、オーストラリアのカベルネっていう感じですね。カシスみたいな濃い色のベリーとか、ちょっとタバコみたいなスモーキーな感じと、あとねほのかにミントみたいな清涼感もあるんですよね。ではいただきます。うん、これはねスパイシーな感じの赤ワインを好きな方にぜひ飲んでみてほしいですね。果実味と渋みもしっかりあるんですけど、ビリーの甘酸っぱさみたいなフレッシュな感じもあって、この余韻のスパイシーな風味がオーストラリアワインっていう感じですね。合わせる料理としてはこれはお肉ですね。渋みはしっかり感じるんですけど、すごい滑らかなので柔らかい煮込みのお肉とか合わせたいですね。ビーフシチューとか赤ワイン煮込みとか最高だと思います。とこれもそこまで重くないので、ジンギスカンとか羊のお肉とも、とっても合いそうです。では最後にシラーズいただきます。こちらはカベルネよりももうちょっと明るい感じですね。うちの方がオレンジとかピンクがかった明るいガーネットっていう感じです。すごい綺麗な色。ではまず香りから。あーすごい、カベルネよりも甘い香り。ダークチェリーみたいな濃くて甘酸っぱい香りに、クローブとかシナモンみたいなスパイシーな香りがギュッと詰まってますね。あとは肝臓みたいなちょっと甘苦い味わいを連想させる香りがありますね。ではいただきます。これはねめちゃくちゃ美味しい。なんて言えばいいの、濃厚だけどエレガント。このリッチで甘やかな果実味がめちゃくちゃいいです。これ渋みも控えめなので、赤ワインあんまり飲んだことない方にもすごくいいと思います。これちょっと突出して好きですね。とろっと甘やかな果実味のワインを好きな方にぜひ飲んでみてほしいです。これは果実味が結構濃厚なので、濃い味のおつまみが欲しくなりますね。濃厚なハードタイプのチーズとか合わせたら延々飲めそうですし、ね、胡椒の風味の効いたサラミとか合わせても絶対美味しいです。あとね甘いものとも合いそうです。果実味がドライフルーツみたいに凝縮感があるので、シンプルにドライイチジクとか合わせたら最高だと思います。はい、今回はグッダイワインさんのデイリー向けオーストラリアワインを飲み比べしてみましたが、まずお値段が1本2000円以下って本当にすごすぎます。3本とも共通してたっぷり豊かな果実味が特徴だと思うので、今の時期ねこういうコクのあるタイプがさらに美味しく感じるんですよね。オーストラリアのおおらかな気風がワインにも現れていて、難しいこと抜きで気軽に楽しめる感じとってもいいと思います。特にシラーズ、これはね本当飲んでみてほしい。シラーズはねオーストラリアでも一番多く割っているブドウなので、これはねぜひ一度体験してみてほしいです。そしてこちらのワインたち、 Amazon ブラックフライデーのセール対象品でございます。そしてなんとご覧いただいた方限定のクーポンまでございます。こちらのクーポンコードを入力すると Amazon のセール価格からさらに 5% オフになります。すごい。販売ページとクーポンコードは概要欄、コメント欄にも貼っておきますので、忘れないようにチェックしておいてください。飲まれた方はぜひコメントでご感想を教えてくださいね。いかがでしたか？このチャンネルではワインに合う爆速おつまみレシピや安うまワインをご紹介しています。グッドボタン、チャンネル登録で応援していただけるととっても嬉しいです。ご質問やリクエストなどありましたらコメント欄までお寄せください。また私の公式 LINE では、今日オージービーフのステーキ1キロ食べるんだけどどんなワインが合うかな、などなどワインに関するお悩みや疑問を受け付けております。あなたの専属ソムリエがお答えしますので、ぜひ概要欄のリンクから友達登録お願いします。また私があなただけのために一本一本ワインをセレクトするオンラインショップヴァンビヴァンも運営しております。月に1回ワインのイベントも行ってありますので、ぜひ遊びに来てください。これからも素敵な安うまワインどんどんご紹介していきます。ぜひあなたのお気に入りのワインや飲んでみてほしいワインもありましたら、動画でテイスティングしたいと思いますので、コメントで教えてください。コメントいただけたらオージービーフもう1キロ追加して喜びます。それではまた次の動画でお会いしましょう。素敵なワインの時間をお過ごしください。またね。
ワイン用ぶどうのワイン油、いやいや、ドライフルーツ、視聴者さん、オーストラリアは、オーストラリアワインを扱うグッタイワイ、オーストラリア、提供いただいたワインを3本ご、びっくりした。